はい、どうも、ショイテミです。はい、本日は野球教室行ってるんですけども、野球教室で取材してたら、一人野球女子がいらっしゃったので、ちょっとお話を伺っていきたいと思います。お願いします。お願いします。じゃあ、お名前お願いします。田口のぞみです。のぞみさん。はい。はい、お願いします。野球やられてました?やってました。やっぱり。まあ、そりゃそうだよね。女子野球ですか?女子野球ですね。女子野球ですか、はい、ちなみに小学校から野球やられて。そうですね、小学校から始めました。から始めました、はい、僕もあの所沢リトル出身なんですけど、はい、どこのリトル出身だったんですか。同じく所沢リトルです。あら、はい、あら、これはまさか皆さん後輩ですリトルの後輩となりました。はい、で所沢リトルで、まあ、野球やってて、はい、どこ守ってました。その時は所沢リトルの時いろいろ守ってたんですけど、最後外野守ってたと思います。外野守ってた、はい、なるほどなるほど。で中学校は女子野球っていうか。そうですね、中学校の時は女子のクラブチームに。クラブチーム入ったんですか、はい、おお、この辺ですか。東京の小平の方に。あ、小平の方に、はい、行ってて、で高校に上がった時に新潟の開志学園。開志学園、はい、進学しました。いますね、女子プロの、はい、元女子プロの山口咲さん。そうです、ね、僕は知ってますよ。はい、それと同じ年ぐらいですもんね。そうですね、同学年。同学年、はい、ってことはリトルリーグ時代も同じで一緒にやってたってことですよね。そうです。で今野球は今やられてないんですか。今はもうやってないです。やってない、はい、ただやっぱりこうやって見てるとやっぱやりたくなっちゃいますよね、はい、やりたくなります ね、 すね。ってことで緊急企画で僕とキャッチボールしましょう。はいいいですか。はい、やりましょう。いいですか。じゃあ行きましょう。はい、 OK、 行きます。ナイスボール。もう公式しかやってなかったんですか。そうですね、中学校が軟式と軽ボールもやって。あら、そうなんだ。へぇ、軟式と軽ボールってクラウチ。僕もあのリトルからの中学軟式で、それ高校野球だったんですよ、はい、だから軟式とか軽ボールは超苦労しました。わかります。わかりましたね。なんか打ち方も違う。そうそうそう、違うんです、違うんですよ、違うんですよ。あの外野手はミップですね。ミップですね。渋いっすね。めっちゃいいボール。渋いっすね。渋いっすね。いいっすね。さっきのバッピのおかげで向きがなくなった球のさっき3人とも全然ストライク入んなかったっすか。ほんとよ、最初はね。でも外野手ですか、現役時代は。遠投結構投げてたんですか。そんな得意じゃないですけど。70ぐらい、80ぐらい。70ぐらい。でも強肩だよな。すごいすごいすごいよね。バッティングは得意ですか。いや、バッティングは得意じゃないです。得意じゃないですか、はい、右打ちですか、左打ちですか。右です。右打ち。目標にしてた選手がいますか。あ、お兄ちゃん。お兄ちゃんもじゃあ所沢リトルの出身ですか。お兄ちゃん。ほら、後輩してまだそうなんだ。お兄ちゃん名前なんていうんですか。ゆうです。田口ゆう。田口ゆう。わかんないけど。年齢いくつか。え、年齢いくつですか。お兄ちゃんはわけー。俺の1個。僕3か。じゃあ分かんないか。あ、じゃあ今20歳ぐらいですか。21。1個下。1個下。4月から22。5代。5代。じゃあ1個下。99年生まれ。はい。あ、じゃあ1個下。彼、今年22。あ、今年23になる。23になります。じゃあ1個上です。1個上です。まあ、もっと上って言われるんですよ。あれじゃん、俺より上じゃん、見た目は。結構、彼23なのが意外だと思うんですけど、彼何歳だと思います。絶対ヒゲのせい。絶対ヒゲのせい。28歳。じゃあ俺は。あ、そう、言っちゃった。言ったっけ俺。いや、あ、本当に。はい。あ、じゃあ1個下ぐらいかな。1個下イメージ。あー、俺ヒゲ剃ろうかな、もう25なんで。ショックだ。ショックだ。いや、老けて見えるって。ヒゲのせい、ヒゲのせい、ヒゲのせいかな。ヒゲ剃った方がいい。逆に上ヒゲも生やして今時にしてガンガンにする。
なんか公式のこの加減が分かんない。途中からどんどん速くなってそう考えると大井さんとか直樹さんですよね普通、ね、公式受けだから、ね、そうだね。でも女性にこんな強く投げたの初めてかもしれない。公式投げるのいつぶりですか？3年ぶりです。3年ぶり今日たまたまお手伝いに来られた感じなんですか？めいっ子が体験に来てて、そういうことですか？付き添いなんですね。はい、もうこれ毎週お手伝い来ちゃうんじゃないですか、楽しかったら。今呼ばれてますね。もう監督コーチの方々もなんか少年野球とか行くと嬉しくなっちゃいますから。そうですね。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。ナイスボールすぎて全然ブランク感じなかったんですけど、いやめちゃめちゃ大きかった気ですもんね、うん、いや綺麗、押して押してぐらい。マジでマジで。外野以外どっかやったことあるんですか？外野以外は小学生中学生の頃は内野も。内野もとか、はい、で高校からもずっと外野。そうです。もうあれですか、高校卒業したと同時にこっちに帰ってきたんですか？そうです。就職して。就職して。すごいね。野球を続けなかった理由を聞きたいんですけど。続けなかった理由、もう完全燃焼しちゃったんですか？まあそうですね、高校でやりきったなって思っちゃって、まあ、なんか一回離れてみようっていう感じでした。そしたらやっぱりいいなってなりました。そうですよね。はい、今も普通に仕事して。仕事してっていう感じです、ね。仕事して、恋愛して。恋愛もしてないですけど。恋愛してないですか？はい。今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、この動画いいなと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。はい、こちらをプレゼントいたします。1万人行った時用のプレゼントとしてペサントの内野公式用になります。まあ視聴者の人はね、公式やってるから軟式グローブもらってもしょうがないって人が、そうそう多いと思うんだよね。でしかも僕あえてこれにしたのが、あのカラーリングも高校生使えるカラーリングなので、まああえてこういうのを買ったっていうのもあるっちゃあります。まずは1万人、1万人達成したら、そうです、オッケー。この動画なり、まあ、いろんな動画にデサントのグローブ分かるように、はい、デサントのグローブ欲しいです。デサント、まあ、あの今並行してモンタナさんの現代モデルも、まあ、8000人のやつなんですけど、まだモンタナさんの方の登録も終わってはいないので、デサントのグローブ欲しいです。そうです、現代グローブ欲しいです、はい、両方でもいいですよ。そうですね、はい、コメントしてもらえて、はい、でまた1万人達成した時に、ただ達成しました動画っていうのも出るとは思うので、はい、まあ、そちらに再度やってもらえるような形です、まあ、常に動画から見ていただいて。そうです、はい、いつ発表するか分かんないですよ。そうですね、いつ1万人か分かんない、1万人かんないんで、僕らのインスタとかツイッターもね、はい、結構いろんな情報、裏情報とか、はい、突然ゲリラプレゼント企画とかやっちゃうと思うんでね、はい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 、あの登録しておいてもらえれば、はい、いいかなと思います。そうです、お願いします、はい、革自体もいいグローブなので、今回もね、あの前回も僕は高校生向けなプレゼントだったので、今回もちょっと高校生とかぜひ、たくさんの応募お待ちしております。はい、現在翔平 TV プレゼント企画開催しております。モンタナスポーツのインスタフォロワー3000人達成で現代モデル軟式をプレゼント。現在チャンネル登録者数9000人突破、皆さん本当にありがとうございます。まだまだこれからですが、1万人を目指して頑張っていきます。1万人達成したらさらにプレゼント企画を開催します。皆さんの応援よろしくお願いします。ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それでは、ありがとうございます。翔平 TV T シャツ販売、走れ大井チャンネル、大井くんの T シャツも販売しております。モンタナスポーツのリンクから飛べますので、ぜひともチェックしてみてください。皆様チャンネル登録はお済みでしょうか？チャンネル登録1万人まであとちょっと、頑張っていきますので、皆さん応援の方よろしくお願いします。それではありがとうございました。